今日はちょっとスマホしか持ってきてないので、あ、嘘ですよ、それは iPad も持ってるんですけど、お昼ご飯を食べます。今から遅めのお昼ご飯になっちゃう。見てこんにちは。全然エイト出ない。ナゲットかな、これ食べます。笑い方が治んないよ。絵がのんちゃんたちに似てる。さきささん失礼だ。ここにドボンをしてる iPad が置いてある。今日は iPad を持ってきた。ちょっと待って。ショタさん、クマありがとうございます。ちょっとドボン中だから注意は散漫しております。ひろきさん、ありがとうございます。レーシー、こんにちは。なんか今日の公演は ありがとうございます、お星様。なんか見たことないであろう方も結構いらっしゃって、春屋さんありがとうございます。魚がいろいろ入って、待って、私がドボンそっけない、知ってる。なぜかというと、あのご飯食べてるからです。すいません、本当にそっけないっていうかね、あのもうあの何かしてるんですよね。私ニュービビベベさんありがとうございます。自覚あり。なんかたまに本当に何も他にやってないのに、ドボンしかしてないのに、なんか何も考えてなくて気づいたら終わってるとかあるんですよ。それちょっと反省してますよ、ちゃんと。緊急性公演初。おー。すごい、ありがとうございました。こんにちは。何話を話したいことあります？何や。今日は5時間延なんですよ、夜が。だから全然できないです。しんさんありがとうございます。炭酸の時はね、そうできないんです、全然。だから食欲が飲み、スタンプ全然ない時はあの本当にあの何かしてます。これは本当許してほしい。めっちゃおにぎりでかいんだけど、衝撃のでかさしてる。手で持っちゃう。ねえ、一手でドボンされるの何なんですか、本当に。おにぎりなんか丸っこいかも。3時15分ですね。今日はちょっとゆる公園までの早 ゆる公園までが早くて全然できない。半までしかできない。どうやってコメント言ってんだよ。全然これお弁当ですからね。
温泉入力してお弁当集。朝から食べたのおにぎり2個目、あとおかずもだけど。夜公演が来たらしい。何かな。おお。全然今頭回ってない。今日美女がいいのか。いや。そんなことはない。気のせい。お肉を食べます。今日はめっちゃピンポン。もう始まってますよ。見て、意見パンパン。いや、違うよ。これは違うわ。今日は違う。あっち寄り出ちゃった。めっちゃおもろい。今の見なかったことにして。おもろかったね。できてる気満々だった。しかもこれはさっき買ってきてもらいました。そこの自販機。異常の自販機に。やべやべ。何なんだっけ。あ、そうあるじゃないですか。だからマネージャーさんに買ってきてもらいました。皆さんがピンポンしてたから。ポンポンポタがいい。皆さんがピンポンしてるのに邪魔できないじゃん。だから。めっちゃ訪問者がいる。絶対あと10分しかできない。なんだっけ。今日はメイクを変えました。何を変えたかって言われるとあんま分かんないけど、なんかいつもとちょっと違う気がする。 めっちゃガラガラなってるから。夜はさ、人いるのかなとかさ。お昼は2人いらっしゃいました。1日50人ずつ抜いてる。ドボン中ですよ。こんばんは。
ピンポンね。でもなんか生写真だっけ。あ、昼公演の MC の あれしょ、質問でしょ。あの採用される方さ、なんか大体なんか何人かなんですよ。たまに違う人いらっしゃるんですけど、まあ、4,5 人の方がなんか大体いつも私が公演出るときはなんかなんだっけお題なんですけど、皆さんたくさんお題を投稿してください。そしたら気になる。大体同じ方のお名前を耳にします。ねえ、もう怒るよ。なんで読めないよ。読めはしたけど意味があんま分かんない。どういう意味これ。うん、結婚してくださいじゃないの、それ。これ違うの。あ、これがうじゅーってメリー結婚じゃない。メリーって結婚、私と結婚してくださいじゃないの。なんでまだ結婚できる年じゃないだいたい。でも私が普通に質問箱で見るとだいたい同じ方が何個か投稿してくれるし、おいしい。これあと8分しかない。どんな内容が採用されるらしいかわかんないけど、昨日も採用されてました。もうレギュラーですか。こんばんは。これはめっちゃさ、ライトみたいに見えるじゃん。iPad なんです。ドボン中の。お題はね、X です。あの Twitter です。Twitter で募集してるのでよかったら。うわ待って、むせそう。なんかさ、私よくむせるんですよ。むせだったんだね。なんでってぐらいむせるんです、マジで。これは冗談です。でも今日はあれです、なんだっけ、あれ夜公演が5時からなんですけど、5時からだから、あのなんだっけ、あ、そう、終わるのが早いからこそドボンはできるんです。だからドボンはできるのでお楽しみにということでよろしくお願いします。家と雰囲気が違うのは普通に端末が違うから。あ、そう、劇場当たってないって方も全然全然応募してください。なんかさ、それで自分がオンデマ見てさ、何、あの採用されてたら嬉しいじゃないですか。あれ舞台やすいか、そうそう、サンプルみたいな。ここはやるんだって。やる。お、2個出た。えい。でも今日私全然抜か、何？クロスさんと150回差ぐらいでしたよね。こんばんは。何回だっけ？さっきさ、スクショしたんだよ。そう、iPad のいいところはね。はい。2画面にできるところなんですよ。またカランカラン言ってる。結婚
にちは。私は今4359回です。朝何回増えたんだろう、わかんない。ウィバーズもさ、 iPad でしたいぐらい、ちょっと iPad 便利なんですけど。572でしょ。200回ぐらいやんのか。200回か。プロさんに200回差つけられてない？やばいじゃん、私。ママ、しないな。ほんこねちゃんのはやっぱ画質が良かったよ。難しいですね。全然糸出せてない。そう、私めっちゃ出せるとき出せるんですよ。別に勝率を上げようとしてません。で、勝率上げたところで私に利益があるかと言われたらないじゃないですか。もう 9% に下がってるし。4800だから私はいいんです。正直別に勝率上げるぐらいだったら8が欲しい。バーストしない程度にお願いします。前まで 32% でしたからね、私の勝率。だから、まあ、8にかけてるってことでよろしくお願いします。そんな感じですね。今44億ポイントです、総合。なんか一人めっちゃ頑張ってくださってる方がいる。嬉しい。ゴールデンベッドは一番最初に8が出てたら、その8は絶対出すようにしてて、あとは、まあ、カード引いたら、ね、めっちゃ出てくる。カード引いて見て8出たら出すけど、他は別にあんま引かないようにしてます。なんかドボンして得点稼いだ方が自分のランキングに貢献できるから。もう3億4000万超えたよ。2億上だから2億でしょ。なんとかなりそうじゃない、なんとかなりそうとか言って。そうだから頑張りたいと思うんですけど、30位ぐらいはすごいよ。ゴールデンベッドの時は別に上がってか、何ドボンしていただけたいですけど、別にドロスリーとかもいらない、いらないけど出すものないならしょうがないから全然いいんですけど、まあ頑張りますよ。今日も帰りやりながら帰るから、電車の中はさすがに歩きながらはね、あんまできない。ポッポ見てなんちゃんに戻る違いが分かるんです。頑張んないと。あと8日ですっけ。あと8日とかですよね。あ、そう、なんか私対戦してくださった方はできる限り私に順番が回ってくるようにしてくださるととってもありがたいです。私はカードを引いて8を出したいので、もしあと皆さんが8を持ってたら8を積極的に出して次私が引くときに引けるようにしていただけると私も出せやすくなるので、なんか皆さんが持ってる状態で8を引くことはないので、だからできれば、ね、お願いします。そう、結構難しいですよね。私どんなに引いても無理な時大体皆さんが持ってる時なんで、結構考えて私もなんか途中から迷っ何、ね、そう両方やってるんですけど、8持ってたらもう絞らず出してください。じゃないと私が出せなくて、私が持ってないのに皆さんが持ってたら私一生引いてんのに一生なんか無駄なことしてるじゃないですか。8出してもないアピールさ、お願いします。でもあれですよね、どうせ出すなら8出しちゃっても変わらないから、出せるときにね。3時半だよもう。早いね。じゃあランキング読んでいいですか。
ドラちゃん、ありがとうございます。こんばんは、夜行く、お、待ってます。皆さん来てくださる方教えてください。あのビバースも後で更新しますので。そう、昼公演あんま時間なくて写真撮れなかったから、そう、私ドボンされた瞬間カード見ていいとめっちゃ持ってたら、あ、だからかって。ではそろそろ読みますね。ありがとうございます。めっちゃ20分とかしかやってないのに来てくれてありがとう。そんな私はドボンも頑張るし、公演も頑張るし、学校も頑張ります。明日も朝早いんで、私朝はちょっと早いのでどうも全然してないんですけど、 昼ぐらいからやってます。嘘です、8時ぐらいからやってます。だからよろしくお願いします。さっき変わった、いつ変わりました。あ、まあいっか。そんな感じです、頑張ります。じゃあちょうどドボンされたことなので読みます。13位トニーさん、ありがとうございます。12位ロイヤルアスコットさん、ありがとうございます。11位真摯な羊さん、ありがとうございます。10位カズヤとマカジマキの人さん、ありがとうございます。9位大輔さん、ありがとうございます。9位マルミさん、ありがとうございます。8位ムーマーさん、ありがとうございます。7位ユキさん、ありがとうございます。6位ハルヤさん、ありがとうございます。5位ドラちゃん、ありがとうございます。4位シンさん、ありがとうございます。そして3位ショータさん、ありがとうございます。2位ニュービビベベさん、ありがとうございます。そして1位がヒロキさん、ありがとうございます。はい、公演ありがとうございました。来てくださった方はちょっと教えてください。またちょっと どのアカウントでやってますって知らない人もいらっしゃったのでね、待ってます。そんな感じです。まあドボンもたくさん当たりましょう皆さん。あやみんさんに今日本日2回目当たりました。あやみんさん2回目です。公演前にやってたら当たりました。なのでじゃあ終わりますね。ありがとうございました。ドボンはしてるので別にメイクしながら大丈夫です。また対戦しましょうね。ありがとうございます。ではあの夜公演もよろしくお願いします。またね。ゆいゆいゆいさんもありがとうございます。ありがとう、バイバーイ、またね。また間違えた。